こんにちは、わきです。 CP プラスに行った時にギズモンさんからレビュー用にいろいろ提供していただいたので、こちらをご紹介していきます。はい、これは何でしょう。革でできてるんですよね。これは何かというと、ここにギズモンアイカに入った iPhone、 これをシャキーンと、でこれを首からこうぶら下げて、はい、カメラの側車ケースです。カメラのじゃない、ギズモンアイカの側車ケースです。これカメラぶら下げてるみたいな感じで、こうパシッパシッパシッ、でこれね、 iPhone ユーザーのカメラ女子とかすんごいいいんじゃないの。おっさんでもいいと思うんだけど、これもうぶら下げてたらもう完全にカメラだよね。で裏はちゃんと iPhone 操作できるようになってるんですよね。充電もできるし、ここカメラの部分もしっかり開いてます。でギズモンのいろんなレンズはここにくるくるくるっと装着できると。もうこれ見た目カメラでしょ。そしてこれカメラアプリを立ち上げると、ここのシャッターで写真が撮れるんですよね。あーゴージャス。もうお散歩しながら iPhone で写真撮ったりするには最高でしょ。これたまらないよね、カメラ好きにはね。 iPhone には見えないもんね。絶対これ注目されるよ。何その薄っぺらいカメラって絶対なるよね。カメラだもん、どう見ても。っていうかもう iPhone ケースというよりも iPhone を本格的にカメラとして楽しむ、そういうアイテムですよね。いやー、ギズモンはやることがすごいよね。ということで、ギズモンアイカ用の側車ケースでした。うわーゴージャス。おーゴージャス。このシャッターリモコンとも相性抜群でございます。